ずんだもんなのだ。2025年4月9日水曜日、晴れ。大阪万博会場敷地のメタンガスについて。大阪万博会場はメタンガスが発生しやすい立地です。このためメタンガス濃度の管理が重要であり、万博協会は換気装置の設置やモニタリングの頻度を増やすなどの対策を講じている。また、メタンは適切な濃度と酸素、そして着火源が揃わないと燃えたり爆発したりしない安全基準内で管理されていれば危険はほぼない。不安を煽ることは良くないことなのだ。もう寝るのだ。